あの夏へ。8月31日、私の中学最後の夏の終わりを告げ知らせるように、少し冷たい風が頬を撫でた。セミの鳴き声が遠のいていくのを感じ始めるこの季節に、私は実家から少し離れた田舎にある祖母の家で過ごしていた。日は傾き、空が茜色に染まる頃、私は縁側で未だに3年前のあの夏のことを思い出している。3年前の8月31日、私は同じく祖母の家で過ごしていた。なんてことのない当たり前の日々が何よりも大切だなんて考えるはずもないあの頃の私は、いつものようにあの日も母に行ってきますと声をかけて近場の川へ遊びに行った。行ってらっしゃい。母は優しく砕けた表情でそう言って私にハンカチを渡し送り出してくれた。あの頃の私にはそれは当たり前の光景の一部だった。私は田舎の田んぼ道に沿って自転車を走らせた。木漏れ日が落ちる並木道を通り抜け、山のふもとに近づくとそこには木々に囲まれた流れが緩やかで浅い川が流れていた。太陽の光が水面に降り注ぎ、ゆらゆらと立ち込める蜃気楼は遠くの景色を屈折させて歪ませていた。異様なほどに気温は高くなり、その日に当てられ熱を帯びた体は冷たい川の水を浴びても冷めないままだった。ただ無邪気さだけを兼ね備えていた私は、その大自然に身を委ねて刻々と時間は過ぎていった。そんな時だった。日が落ちかけ、そろそろ帰ろうとした矢先に、家にいたはずの父が青ざめた表情を浮かべてこちらに走ってきた。何事だろうと思いながら川から出ると、私の目の前に来て息を切らした父は体をかがませ涙を流していた。頬を滴る水滴がポツポツと地面に落ちていく。セミしぐれがその空間を少しばかりの時間満たしていた。私は息を飲んで父に尋ねると、父はようやく口を開いてこう言った。私はその言葉を聞いた瞬間、今さっきまでほてっていたはずの体温が一気に引いていくのを感じ、胸の奥を激しく引きちぎられるような感覚が走った。頭が真っ白なのか真っ黒なのかわからないほどにぐちゃぐちゃになりながら、母の送り出す時の笑みを走馬灯のように思い出して、呼吸が感情に追いつかないまま、私は血に伏せて激しく泣いた。セミしぐれは無情に容赦なく降り注ぐ。あの日、母は帰らぬ人となった。あの日から今も私の心にずっと穴が開いてしまっているかのようで、生きている心地がしない。忘れられない思い出とともに止まない涙の記憶がよみがえる。無性にいても立ってもいられず、私はもう一度自転車を走らせた。
あの日と同じ木漏れ日が落ちる並木道を通り抜け、山のふもとへ。そうしてあの川へと戻ってきた。時間があの日から止まっているかのように、まるであの日も今日も何も世界は変わっていないかのように、何も変わらない景色がそこにはあった。そんな中、私は手を合わせて顔をうつむかせ、こう祈った。誰にも止めることができない時間、季節、時代の流れに私は逆行し、あの日に全てを置き去りになっている。顔をうつむかしたまま目を開けると、そこにはひどく汚れて古びたハンカチが落ちてあった。私はそのハンカチをそっと拾い上げ、涙を拭った。行き場を失っていたこの感情を、今までの思い出も痛みもすべてそのハンカチに残ったかすかなぬくもりが優しく包んでくれたかのようだった。夏の終わりが頬をなでる空にたゆたう積乱雲も、いつの日かあの夏のもとへ閉じ込めてしまうんでしょうか。もしも僕が消えてしまったら、世界は僕を忘れてしまうよね。そういうなことを考えていたら、風鈴の音が聞こえたんだ。夏の思い出消えぬ痛みも、季節を越えて